I forgive people by forgetting them. 私はね、そういう人たちを忘れることによって、そういう人たちを許していますよ。広し林、浜松シティ、ジャパン。Forgive and forget, not revenge and regret. 許して忘れるんですよ。決して復讐したり悔やんではいけませんよ。 Forgive and forget, but never forget to forgive.You may find a happier heart is a key to a happier life. 許して忘れなさいよ。でもね、相手を許すことを決して忘れてはいけませんよ。あなたはね、幸福な心が、つまりは幸福な人生への鍵だということをね、知ることになるかもしれないよ。 Forgive, you will have happiness. Forget, you will have satisfaction. Forgive and forget, you will have everlasting peace within and without. 許しなさいよ。そうすればね、あなたは幸福になれますよ。忘れなさいよ。そうすればね、あなたは満足感を覚えますよ。許して忘れなさいよ。そうすればね、あなたは永遠に続く心の安らぎをあなたの中にも、そして外にも持つことになるでしょう。Remember, when you forgive, you heal, and when you let it go, you grow. 覚えておくといいよ。あなたが人を許したときにね、あなたは心が癒されるよ。そしてね、あなたがそれを解き放ったときにね、あなたも成長するんだよ。My plan is to forgive and forget. Forgive myself for being stupid. 私の生活信条はね、許して忘れることなんだよ。自分が愚かでバカなことをね、つまりそれを自分で自分を許すことなんだよ。I forgive people by forgetting them. 私はね、みんなのことを忘れることによって、そしてね、みんなを許しているんだよ。Forgiveness is a best form of love. It takes a strong person to say,Sorry, and an even stronger person to forgive. 許すということはね、愛の最高の形なんだよ。それによってね、つまりごめんねということによって人は強くなれるよ。そして相手を許すことによってさらに強い人になることができるよ。Forgive and forget. It may not change the past, but it gives a future a chance. 許して忘れなさいよ。そうすればね、あなたは自分の過去を変えることはできないけれども、でもね、未来にあなたはそのチャンスを
つかむことになるんだよ。Forgive others not because they deserve forgiveness, but because you deserve peace. 他の人を許してあげなさいよ。でもね、それはその人たちに許してもらう価値があるからではないんだよ。それはね、あなた自身に、あなた自身が心の安穏を手に入れる価値があるからなんだよ。Forgive and forget. Learn the lesson and move forward. 許して忘れなさいよ。そしてそれを学び、あなたは前に進むんですよ。I forgive a lot, but I never forget what's said and done. 私はたくさんのことを許すよ。でもね、私は決して自分が言ったこと、あるいはしたことは忘れないよ。Never forget the three powerful resources you always have available to you: love, prayer, and forgiveness. 生きることの力強い三つの源泉があることを忘れちゃいけないよ。それはいつもあなたの近くにあるもんなんだよ。つまりね、愛と祈りと、そして人を許すこと、それを忘れちゃいけないよ。 Forgiveness quotes to help you let go out of the past. 人を許すことによってね、あなたは過去の苦しみから自分を解放することができるようになるんだよ。 Forgive, forget, and move on. You release yourself from miseries when you forgive others. You are one level higher than those who keep grudges and unable to let go. 許して忘れなさいよ。そして前に進むんですよ。あなたがその人たちを許した時にね、あなたは自分の惨めさから解放されることになるんですよ。そしてあなたはね、怨念を心に持ち、そしてそれを解き放つことができなかった自分よりもね、一つ上のクラスの人間になることができるんだよ。1970年の頃のこと、私がオーストラリアで学生生活を送っていた時のことです。人とのトラブルで私が何かを悩んでいると、オーストラリアの友人はいつも私にこう言いました。ヒロシ、許して忘れろ、 OK?英語では Forgive and Forget と言います。聖書の中の
言葉らしいのですが、それはともかく私は長い間この言葉の持つ意味を心のどこかで考え続けていたように思います。 Forgive つまり許すは与えるためとも訳せます。同じように Forget 忘れるは得るためとも訳せます。では何を与えるために許し、何を得るために忘れるのかと。ある日のことです。自分の息子のことで思い悩んでいた時のこと、ふとこの言葉が私の頭の中を横切りました。許して忘れろと。どうしようもないではないか。どう転んだところでお前の子供はお前の子供ではないか。誰の責任でもない、お前自身の責任ではないかと。途端私はその何が何であるかが分かりました。あなたの周りにはあなたに許してもらいたい人がたくさんいます。あなたが許してやれば喜ぶ人たちのことを言います。一方あなたには許してもらいたい人がたくさんいます。その人に許してもらえればあなたの心はどれほど軽くなることでしょう。つまり人間関係というのは総じてみれば許す人と許される人の関係で成り立っています。そこでもし互いが互いを許し、そしてそれぞれの嫌なことを忘れることができたら、この世の中はなんと素晴らしい世の中になることでしょうか。と言っても私のような凡人にはそこまではできません。できませんが自分の子供に対してならできます。私はいつしか出来の悪い息子たちのことで何か思い悩むたびにこの言葉を心の中で念ずるようになりました。許して忘れると。つまりその何についてですが、私はこう解釈しました。人に愛を与えるために許し、人から愛を得るために忘れると。子供について言えば、子供に愛を与えるために許し、子供から愛を得るために忘れると。これは私の勝手な解釈によるものですが、しかし子供を愛するということはそういうことではないでしょうか。そしてその度量、言い換えるとどこまで子供を許し、そしてどこまで子供を忘れることができるかによって親の愛の深さが決まると。もちろん許して忘れるといっても子供を甘やかせということではありません。子供に好き勝手なことをさせろということでもありません。ここで言う許して忘れるは、いかにあなたの子供が出来が悪く、またあなたの子供に問題があるとしても、それをあなた自身のこととして受け入れてしまうということです。たとえ我が子でも許せないとか、まだなんとかなるはずだと、あなたが考えている間は、あなたに安穏たる日々はやってきません。一方、あなたの子供もまた心を開きません。しかし、あなたが子供を許し、そして忘れてしまえば、あなたの子供も救われますが、あなた自身も救われます。なんだか込み入った話をしてしまいましたが、子育てをしていて袋小路に入ってしまったら、どうかこの言葉を
思い出してみてください。許して忘れる、 Forgive and forget と。それだけであなたはその先に出口の光を見出すはずです。